お疲れ様です。これから会社の目標を説明します。会社の目標が5個あります。1番、お客様満足 No.1。私たちはお客様の満足を最優先します。すべてのお客様に喜びと満足を感じていただきたいです。2番、品質 No.1。私たちは最高の品質を提供します。製品とサービスは高い順で作られています。3番、スピード No.1。私たちは迅速に作業します。遅れることなくきちんと整えて正確に完了させます。4番、給料 No.1。最高の給料を提供します。すべての従業員が評価され、やる気を持てるようにしたいです。5番、サインス No.1。私たちは多くのサインを抱えています。その理由はたくさんの人が私たちと一緒に働きたいと思っているからですし、会社は成長し続けています。はい、以上です。どうもありがとうございます。